どうも、ねずっちです。今日は台風7号がね、関東に接近、してるんですけどね、今んとこ外は、今は雨は降ってないですけど、さっきまですごい降ってましたけどね、本当にね、被害がなきゃいいなと思いますよね。台風というのは一言で言ったらね、この道具必要っていうのと一緒だね。どういうことかって、それないと困る。ねずっちです。では、また。どうも、ねずっちです。